ちょっと練習してるところ申し訳ないんですけど、はい、YouTube で撮る動画ね、うん、ネタ探さないとなと思って、うん、YouTube 見せたわけ、うん、ゴルフって検索して、うん、そしたらなんだっけ、リップの三浦ほのかちゃんそう、うん、が、うん、の動画出てきて、うん、なんか満振りしてくれって言われた時の話してて、うんうん、その時に平井博明のワンナップゴルフ腰回す回すってみんな言うけどさ、腰ってさ、先に回らないよねって言ってたの。うん。あれ？これはパクられてるなと思って。なんとかアップゴルフが。いや、トル君、ごめん。普通。それ、普通。普通？うん。教えたの？三浦さん。教え子。教え子じゃないです。教え子じゃない。教え子じゃない。同じこと言ってたよ。アッパーの石田さんも、うん、今とトル君と同じこと言ってた。教えたんですか？教えてないんだけど、うん、俺それ普通だと思う。そっか、うん、ああじゃあそっか、プロが言ってくれたっていうか、たまたま、そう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 。それ下半身指導でどうちゃらこうちゃらって、それは細かく細かく言ったらそうなんだけどって話なのね、うんうん、でそういうコメント俺前もらったことあるの。あ、その下半身指導からじゃなきゃ動けないみたいな、あああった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 、あったでしょ、うん、コメントもらったの、うん、それは、そういう理論を知ってる人が言葉だけで言ってんだろうなと俺は思うわけよ。はい。うん。実際にそれを行動に移したらいいのか悪いのかっていうことが、結局スポーツでは問題なわけで、うんうん。本当にそれを、もう黙って正直にそればってやったら、うん、で、万振りするんだよ。うん、絶対にスピンアウトするんだよ。そりゃそうだよね。そうだね。遅れるに決まってるって話でしょ。そう。結果論下半身から言って、出るっていうだけで、それを感覚として行動に移したらとんでもないことになりますよっていうことを分かってるんで、で、三浦さんは分かってるっていう話、うん、ああ、振ったら後から腰がついてくるよねって話で、うん、そう。勝手に回るよねってさ。そう。そもそも正していい、うん、じゃあ、マンドリしてって言って、マンドリするものって何ってことなの？ああ、本当だ。マンドリするものって判断するのってクラブじゃない。そうだね、腰じゃないね。そう。マンブリしたらクラブそのままで腰マンブルんだ。そら話が違ってくるよねって話だ。そうだね。そう。だから多分三浦さんも先に腰を切るものじゃないよねってことを言ってんだよね。先に動かない通だ。そう。そもそもはずれてんだから。うん。だからワンナップよく見てんだなと思って。いや、違う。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 三浦さんごめんなさい。これ。そうね、あのね、俺は正論だと思う。まあ、正論っていうか、うん、あの、そうだと思う。それが普通の考えっていうか、そうなって、分解したらそうなってくる。まずはっていうところが、うん、スタート地点が、うん、あの、ちょっと違うかなって俺は思っちゃってね。うんうん、で、その三浦さんの話を聞くと、うん、わぁ、俺もそう思うなって思っちゃう。あ、すごいいいの見っけだね。そう。あ、いや、なんか、出てきて、お、同じこと言ってるから見てみようと思ったら同じこと言ってただけだった。うんうん、いや、俺そう思うな。ただ、もう本当に、トル君も僕も毎回言うように、ただそれ腰の切る方をイメージしてうまくいったらそれはそれでいいんですよ。全然。うん、ただ、三浦さんも僕も苦かったっていうことで。そうだね。ね。うん。出てくるかな？何をまんぶるかっていう。そう。腰じゃないんだな。そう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 。とにかく早いんだよね、腰が。あ、あれでも右肩を残して打つっていうのがある。三浦さん？うん、ダメだ、これは。いや、ダメじゃない、ダメ。ダメじゃない。うん。捕まえたいんだろうなって感じはするけど。ああ、そっか、そっか、そっか。そっか、そっか。うん。その、右肩を残した弊害がどれだけあるかってこと。うん。俺が見てきた中で弊害の方が多いから、俺は回してくださいって言ってる、うん。じゃない？うん、うん。右肩を残そうとして出る弊害っていうのは、うん、まず回転軸が、こうなりすぎる、ね。はいはいはい。そう。あとは、腰が切りすぎる。うん。こっち止まってる。うん。そう。で、クラブが遅れる。そう。この関連性がすごく多くて、これが良くないよね。右肩を止めようとすると。だから、右肩を止められるのは、うん、しっかり体幹を使って、その後、こうやって体の圧でターンできる人は止める、うん。遅らせて、クラブを遅らせられて、フェースを開かない人のみ、うん、右肩を止めていいのね。あ、別にじゃあ、全部が全部止めたらダメなわけじゃないってことね。あの、なんだろう、止める止めないっていうのは、うん、そのスイング状態とか、自分のゴルフレベルによって変わる。ああ、まあまあ、プロになれば、まあ、
使ってやってんでしょってことね。結局間に合わせんのに遅らせるのと一緒で。ああ、そっかそっかそっか。初めから間に合わせらんないのに遅らせたらダメだねって。そうそうそう。そういうことが、肩回転の問題の中である、うん。あ、あったあったあった。ごめん。俺、この人じゃなかった。違う人だった。なんかね、もう誰だ、俺言ってんの誰なんだ。あのね、俺もう一人いるんだよね。ちょっと目が細くて、うん、名前忘れちゃったけど、そっちの人は本当ワンナップの言ってることをそのまんまぐらいの感じの人がいる。そうそう、じゃあそれは見てんじゃない、その人は。いや違うと思う。でも今の三浦桃子ちゃんの言ってること、うん、右に重心残ってっていうのは、うん、だ俺右太ももでこうやって回るじゃん。うんうんうん。そう。だそれ、ああ、そっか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 。そうそうそう。だから左に乗せていかないんだよ。うんうんうん。だからウェイトシフトをして左サイドでこうやって軸を作ってね、うん、回転して打つとどういうことが起こって どういう対処しなきゃいけないかっていうのをちゃんと分かった上でやんなきゃいけない。うん、だから右肩下がる人なんかは右で回った方がいい。ああ、右サイドを低くしないようにしなきゃいけないから、うん、右で回ったら右サイドって低くできないから、ああ、左で回るから右サイド低くなるからね、うんうんうん、そういうのも分かってないとダメ。でも俺分かるな、その三浦さんに言ってること。まあさねえなと。力回らなくないって言ってたよ。そう、まんぶりするんだもんね。だって、うん、まんぶりするのに腰じゃないよなと俺も思う、うん。結果的にさ、スイング回ってたじゃない、腰。うん。だから回るんだよ。あ、まあまあそうだよね。回さないわけじゃないよね。そうだ、自然となるかも、うんうん。そこじゃないよね、意識してんのは。そこじゃないんだな。万振りした時に注意することはそこじゃない。うん。万振りした時に起こるミスを注意してんだから、うん、ちゃんとこう、ならないように、開かないように遅れないとか、うん、そっちを注意してんだ、うんうん。そういう注意点の違いで、うん、やれることやれないことっていうのが決まってくる、うん。練習場で意識していただいたわけですよ。あ、三浦さん出てきました。この人じゃないなって言ってるから。あ、俺が言ってたのは、そう。違かった。あ、違かった。顔が違かった。ああ。何、うん、忘れた。川崎さん。川崎。川崎なんとかさんだな。嘘。じゃあコラボしよう、今度。と思うんだけど、そうやって同じ理論っていうか同じ考えの人、まあ言語化してたらね。うん。でもいいよね。いい。内輪内でいいね。いい。いい。そう。そう。もうアッパーの方がいれば、うん、私たち十分ですよ、ね。うん。いいです。よろしくお願いします。今回はですね、腰を切らない。ちょっとトール君が動画をですね、見つけていただいて、見た動画について動画を撮っていきました。腰切らないですよね。自然と切れるんで、自然と切れるのを待ってください。それよりもクラブを振ってあげる、ヘッドを振ってあげることを意識してスイングを作ってみてください。気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンもよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。オンラインサロンに入会していただきますと特別なですねミーティングですとかレッスン先行予約、あとオンラインサロンではですねちょっと YouTube では言えない内容の動画とかですねちょっと秘密なこととかですね特別なショットですねをオンラインサロンの方で紹介しております。ぜひ気になる方はご入会よろしくお願いいたします。